何かをしきりに舐めている一匹の猫。さぞかし美味しいものを舐めているのかと思いきや、舐めていたのは別の猫の尻尾。何食わぬ顔で動じない様子。舐められ続けた尻尾は、先が細くなってカピカピの状態に。SNS では、お習字の筆みたいとの声も。小中毎日ですね。なんでかはわかんないんですけど。実はこの2匹、一緒の日に生まれた兄弟猫。いつも一緒の2匹ですが、尻尾を舐めるのはトラマルくんだけ。2匹の可愛らしい動画には、すでに 3.6 万以上のいいねがついています。